そう、AZ 菅原いきなり、昨夏にプレミアのクラブからのオファーが届いていたことを告白。AZ 所属の菅原が、現地メディアの取材で昨夏に夢であるプレミアリーグからのオファーを受けたことを告白。良いクラブでした。でもどのクラブだったかは明かしませんと話すと、その時期、マックス・フィベルツ FD と良い話をしました。その後、AZ に残ることを決めましたと振り返った。プレミアからとなると噂のあったフルハムかな。移籍話のあったケニーテテの後釜として狙ってるって話だったけど、結局テテが残留したのでその後の続報はなかったのよね。菅原としては移籍を決めた後にテテが残留して控えになる恐れがあるくらいならって感じで断ったことでテテは引き止めて残留、みたいな感じかな。もしくはリバプールから TAA の控えとしてのオファーだったから断ったとか。成功している先人たちに続くならイタリアでいいんじゃないかなと思う。個人的にはいきなりビッグクラブに行くよりも、ここ数年勢いがあり安定しているアタランタに行ってほしいかな。昨夏はフラムがオファー出したなんて報道あったけどそのあたりでしょ。今年もハマーズが興味だのインテルが興味だのあるから、移籍の可能性は高いかな。ビッグクラブレベルかはわからんが、それなりの競合で興味持っているクラブは複数あるはず。ここ数年それだけの活躍しているからね。菅原は今年の夏さすがに移籍だと思う。選択間違えたら代表での居場所橋岡やマイクマに取られてフェードアウトの可能性もある。プレミアか。イタリアの方が合いそうだけどな。守備指標が悪くてプレミアに行っても通用しないのは目に見えてる。リーガかセリエがいい。イタリアのクラブに行きたいって言ってたからね。インテルかな。まあフラムだろうな。だったら今年に噂あったインテルのがいいよ。